はようございます。おはようございます。人は皆様誰しもが自分のことを他人に理解してほしい、自分の思いを汲み取ってほしいと、思っているのではないでしょうか。しかしながら、それをされることがない、受け止められることがないからこそ、その人に対して腹を立てたり、もどかしさに対して腹を立てたり、するのではないでしょうか。この自分の気持ちを相手に理解してもらうために、一番大きなこと、大切なことというのは自分の共感力を高めることというふうに書いてある本を読みました。共感力を高めるためにできること、するべきことというのがいくつか書いてありました。そのうちの一つが相手がどんなことを望んでいるのかなと常日頃考え続けると次に書いてありましたのが他人のものを受け入れる、受け取るということを書いてありました。他人からの差し入れであったり何かしらのものを一旦受け止め、受け入れ、その後その気持ちを共感するということが非常に大事になってくるそうでございます。最後に他人を頼るということが自分の共感する力というのを高める一番大事なところなんですよというふうなことも書いてありました。他人を頼るとなぜ自分の共感する力が高まるのかと申しますと、他人に物を頼むにはその人を信頼する、信用する必要があります。しかし自分の仕事の能力が高いと思っている人であったり、自分普段何でもかんでも自分でできると思っている人は他人を信用するということができなくなってきますので、全て自分でしてしまおう、他人に迷惑をかけるくらいなら自分で全て事を済ませてしまおうと思うわけであります。こう思ってしまうと良かれと思ってやっていたことであっても自分の本位になってしまうということで共感力というのがどんどん下がってくるというふうに書いてありました。これからできることというのはたくさんあるかと思います。他人からの差し入れをありがたく受け取る、感謝の気持ちを持つ、自分が誰かに物を積極的に頼む、それらのことというのは自分のためにしていることのようにも思いますが、実は相手からの思いやりを受け取るということになるというふうなことも書いてありました。これからは自分の共感力を高め、自分を理解してもらえるように日々努力しなければならないのかなと思わせていただきました。本日もどうぞよろしくお願いします。お願いします。ナナベナナベ